お疲れ様です。ラットです。今日はですね、こちらの神宮デッキやっていきたいと思います。さあ、こちらですね、今の環境勝率が一番高いですね。まあ、言うて 70% ぐらいだったと思うんですけど、まあ環境で言うと、はい、一番強いです。で、まあ当たり前にこう圧着衣とかが入ってるんですけど、圧着衣なかったらエレキでいいですね。はい、基本的になんかエレキマジアチャでよく使われてて、だからエリババもムートとか、あとはね、ゴルナイ、圧着衣がね、エレキだったらたまにゴルナイ入ったりとか、まあなんかいろいろ中身は本当いじれるんですよ。そう、だからまあムートエレキとかでもね、はい、いいと思います。そこはね、お任せします。というわけで環境再起やっていきます。さあ、ということで、よろしく。で、まあ本当にね、なんだろうな、全てに勝てるぐらい強いです。まあ圧着衣が多分強いだけなると、まあここ最近そのゴースというのが強かったり、まあ、陸ゲーですね。陸ゲーというか、もうユニットゲーになってきましたね。本当にもう小屋小屋とかがいないんですよ。そう、小屋が顔されて、マジで小屋系が減ったんで、その分陸ユニットのデッキが増えてきてるんで、まあ、陸固めのね、こうエリババとかもね、ちょっといい感じになってくるんですよね。さあ、エレジャイか？ゴーストイーノとか、まあ、工場で、まあ、プレッシャーかけて、まあ、エリババでプレッシャーかけて、いつかはね、相手の陸浮きが足んなくなります。これ、ライトニングってきそうだな。ライト打たれるかもなーぐらいを、そう、警戒しておいた方がいいですね。やっぱり、こう、陸系枯渇ぐらい、枯渇デッキはね、最近マジで強いんですよ。本当に、もう、ここ最近これしかいねえじゃんっていうぐらい、もう、陸系枯渇環境ですね。だからもう、こういう、本当にゴーストユーノとか、まあ、神器デッキっていうのはね、マジで過去一のピークですね。こんな使われることはないぐらいね、もう使われてます。まあ今の間にね、持ってない方はぜひゲットしてほしいし、まあ、使い得だと思いますね。で、今回多分エレジャイなのかな。あー、うまいですね。これ、完封されます。はい。で、あちが低めに出しても、タワーとライトニング巻き込まれてダメージくるだけなんで、出すのはこれ、端前ですね。端前出してください。で、どうせライト打たれるんで、知らんけど。お、あれ、なんか相手寝てね。さ、相手が寝てます。寝てます。全てが入ってます。で、このエレジャイはエリババで止めてください。逆サイダックプリ痛いですけど、もうそんな知らんっすね。はい。エレジャイ、こういうデッキってエレジャイきついんですけど、エリババいるだけで世界変わります。はい。エリババいるから、ああ、エレジャイもいけるよねっていう感じですね。さあ、気づけば、まあ、手が、圧着衣の雪ミスってくれたのが、まあ、すごいラッキーなんですけど、まあ、多分、陸系のね、数的にも、多分そんなきついわけではないですね。あと、エレジャイもマジで止まるんでね。さあ、相手が形組んできてますね。もうこれライトニング打ってくるよ、これ。ディーン、やべ、打ってこんかった。打ってこんかったらちょっと話が違うんですよ。やばいやばいやばい。やばいやばい。まあでも、結局はマジでエリババですね。で、ここ最近見なかったんですけど、ヒースピです。はい。ガチで久々に見てるかもしれない。オーケー。いや、鉄壁ですね。まあ、一つだけ言えることは、このデッキ最後の削りないですから、230怖いですよ。めっちゃ怖いんで、ちょっかいかけてきます。はい。で、ユニットね、甘えたら、もう、マジアチャでね、ぶち抜くよっていう。で、ヒースピ与えてあげると、まあ、ライトニング打たれて、散ったとしても、この後ね、エリバブいなくなったとしても、まあ、ある程度はね、飛ばせますよねっていう。さあ。で、あとはもうライト打ったし、高め圧着衣とかでね、プレッシャーかけながら。で、施設がね、あると思うんですけど、僕、施設が出てこないですね。ああ、さあ、出てきましたね。施設使ったんで、小序盤も使いたいし、まあ、今のマジアチャで射抜いてもいいですし、みたいな。まあ、なんか、負けないを考えるならば、ここで攻める必要がないですよねっていう。で、こっちに視線誘導してあげて、マジアチャ射抜きで終わりですね。さあ、OK。っていう感じで、まあ、エレージャイはエリババいれば全然勝てます。まあムートでもある程度戦えると思うんで、まあ、でもエリババも強いっすね。メガナイトとかも結局守れちゃうんで、ペッカとかも全部、まあ環境1位なだけあってね、本当に弱点もマジで少ないと思います。まあ、なんたらな、なんかもうたまたま相手がさ、全ユニット陸みたいな相手でも全然こうマジアチャの居抜きだったりだとかね、圧着衣でね、もうこう世界変えたりとかもできると思うんで、ああ、そのいい雪玉ですね。まあメガラムっぽい顔してますね、雪玉ゴーストってことは。ああ、メガラムライトの雪玉ですね。なんで、まあ僕の圧着衣は出すなら端前かな。じゃないとライトニング持ってるんで、あれもうきつそう。ああ、これ、激アツっすよ。これ、エリババで受けるじゃないですか。これ、エリババメガナイトで受けたいんですよ、相手。
ってことはメガネと出るじゃん。じゃあ逆サイに行くんすよ。そしたら、あーどっちかしか止まんないよねっていう、はいお疲れ様ですっていう。でまあこのメガナイトはまあ僕からしたらきついかもしれないんですけど、こうまあ言ったらゴーストとか、まあ、他のユニットもありますし、なんならアチャクイやるんで、アチャクイ飛ばしてキンキの狙いてえな。よいしょ、いやーあれがアチャクイ、おーお前、いやいいいいいい、それはいいやあのアチャクイがね散ったものの、前まではね透明になったらジャンプ効かなかったんですけど、透明時でも踏まれたらダメージ受けるように修正されたんでね、まあ行かれたものの、まあ金魚はできたならいいでしょっていう話ね。 OK、 この環境のメガラームとかにもマジで強いです。いや本当にねすごいんですよこのデッキ。なんかメガナイトで踏まれると危ないじゃんってなるんですけど、受けがやっぱありすぎて、結局メガナイトも受けれるし、そうそう、なんならこう工場とかリババとか相手がどっかにねメガナイト使うと、どっかがやっぱね相手止まんなくなっちゃうとか、まあこのアチャクイがやっぱ強えな。やっぱアチャクイでエリババ処理されるのは嫌ですけどね。うん、これもまあ同じでいい気がするな正直マジで。で雪玉とか打たれたら取ってみたいな。いやーこれさ、なんかアチャクイ残れねえのそれ。いやーこれライトニング来そうっすね。来たら即工場でも行ってもいい気がするなこれ。エレキか。で右もプレッシャー隊長。いやー左が入るって感じか。よいしょ、さあさあさあ、アチャクイっすね。あのマジアチャクイ抜けだけめんどくさい。でまあ時間稼ぎのプロの小序ババでいきましょうか。マジアチャクイだけめんどくさいな。あれ相手のアチャクイ透明か知らねえ。やばいこれ戻るよな。オッケーオッケー。さあ、まあ、あとはこのほんとゴースのとかのね、なんかちまちまし合うだけなんで、もうどっちかがなんか雑にねユニット裂いたらそれで終わる。どっちかがもう苦しくなる。あのよい仲良く行こうぜ。うん、やばい待って待って、やばい待って、痛い痛い。まあまあ左サイドは許そう。まあ端前めがないとワンチャンいきますね。まあゴース入ってるしな、耐えれそう。オッケーオッケー、ゴース入ってるんすよあれ。いやでかい、マジででかい。さあ耐えましたね。これも初登場マジアチェイ抜きぐらい行きたいな。初登場か、こいつ出したっけ今回、わかんねえな。いやーこれ行きます。はい、もう強制抜きです。まあこういうのを知っとく、え待ってやばい、知っとくととかなんかいきったこと言ってんすけど、僕楽に戦え、楽にというかこう1個ね上の、いやこれライト打たれても残るんでね、雪プラスのライトぐらいまでされないと。 OK、 なんならカウンターで、おらその言うのはやってるんじゃないでしょうかあなた。いやーガインガインゲーミング来た。ババの数が多い、そしてヒースピが回復して。 OK、 危ね危ねとか言って、まあまあまあ、でもこういうメガナイトとかにも勝てるっていうのはやっぱ強みであるっすね。もう陸強すぎる。さあけどよろしく。でなんかこういうデッキって結構こうイケイケでいくイメージがね多分あると思うんですよ。こう追加追加追加みたいながあると思うんですけど、その場面はあります。試合中にあるんですけども、試合全体で考えるとマジ1割ぐらいです。もう本当にそれ以外の9割ぐらいはマジでなんか粘って粘ってというか、ユニット出して様子見て様子見てみたいなのがメインだと思ってください。そう、なんか序盤からこういけいけっていうんではないですね。もう本当になんか今ユニット流して流して、あ今、まあ、相手が陸行けないなとか、あとはエリクサーないなってなるときに、まあ、ぶっぱするわけであって、なんか序盤からぶっぱしてると散ります。はい、これ金魚すればよかったですね。なぜかしなかった、もったいない。メガラムです。あれさっきはメガラムだったよな。まあ環境ですね。でメガラム相手ね受けがだんだん少なくなってきて困ってます。で困っててさあそうなって、これもうメガナイト来たらアチャクイと、まあ来るんですよ、まあ、来たらとかじゃないんですよ。まあアチャクイヒースピでもいいし、おしゃれにできるならタルババヒースピで金魚としたいですね。うん、俺ならおしゃれにいけるんじゃない？
頼む。よいしょ。おい、怖い。おい。いや、でか。しかも、エリアドめっちゃ取ってます、これ。今ね。で、こういうところでしかメガナイトがいないと。こういうところで行くんすよ、男は。で、あとあと6個ステリバブぐらいしとけばもう終わりだと思いますけどね。知らんけど。あ、着実強え。あ、着実強えな。行ってもいい気がします。あ、でも、ラム防衛されると嫌ですね。あ、そんなコストはないと。で、雪玉だったんで、ヒースピも追加していいですね。メガネと間に合う？間に合わないか。うい。さあ、まあ、みたいな感じで、まあ、自分から攻めるというか、こう、相手がメガネと使ってくれるまで待ったりとか、今みたいに、コストないやろっていうのがあったら、ぶっ破するわけであって、今これぶっ破してもめぐらないともあるし全然なんですよ。で今はもう待ちなんですよね。守るんですよね。よいしょ。でここもめぐらないといきますか。まあエリバーに対してめぐらないと出したんで逆サイぶっ破したいんですけど、まあユニットいるんで一旦我慢ですよねっていう。でさあ、アチャクエこれライト打ってくんかな。そんなコストもなさそうな。いやーこれめんどくさいよね。で、これは、もう、しょうがないです。ラムとかのダメージ受けるのはしょうがないんで、これ許容して、カウンターです。いや、回るかな？これもしかしたら。回るっすね。なんで、ここで行きたい。言うのまで行きたい。ライト打てない。絶対ユニットで来る。よし、あーい、間に合ってないと。いうわけで、本当にね、ぶっ破するのはするんですけど、そのタイミングが来るまで待ちます。9割陰キャです。はい。さあ、よろしく。のとりちゃんね。ほんと基本、合成のなんか長い人がいいんすよね。で、なんか端前から出したい時もあるかもしれないんですけど、まあ端前から出すのは、まあこれスパーキーとか、おー、いや、めんど。まあちょくりや。ゴレとか、まあラバとか、なんか結構重めのやつを出したらその瞬間やっぱコストがないっていうので端前から出すのはいいと思うんですけど、それ以外基本なんか後ろからこう合成のを流しとけばなんとかなりますね。こう牽制にもなりますし、相手もうわ合成の来たなんか耐えんといけんなーでメリットも出してくれますし、まあとりあえずなんかめんどくさいの引いたっすね。え、てか2700向けてんのやばいな。うわーうわー、これババのやつやん。これババ入ってますよ相手。あ、それ美味しいよね。ファイアボコなければ。これさ、エリババに絶対なんか出すやん。ほい。ってことはってことは理論で。しかもなんならこれマジア帳残せるかもしれない。俺の。タルババ次第。いや、なんか微妙な。いや、でもこれ地味うざい。真ん中言うの。あ、いらんか。まあまあいいや。なんか、ガゴガゴホグスパーキーみたいな。なんか、まあ、イカチーね、引いたっすね。あ、もういいの？いいの？あー、もうピッチ食ったな。さら、気づけば相手の弾は2100と、で、ザップ、ヤナンザップかな？ヤサメありそうなんですよね。うん。そうなんで、ヤナメザップで、まあ、マジアチャー飛ぶと。まあ、もしかしたらない。ないと、まあ、マジアチャー一生残るし、勝ち確ぐらいだと思うんですけど、まあ、スパーキーなんか、夏いな、これマジで。マジの昔こういうデッキがね、あったんですよ。よく使われてるわけじゃないんですけど、そう、使ってる人がいたんですけど、最近マジ見なかったんで、ちょっと驚いてます、今。ロイジアフグスパーキー、ちょっとめんどくさいですよ。ちょっとどころじゃねえよ。マジでめんどくさいんですよ。で、なんか、守ろうっていうわけじゃないんですけど、守ろう。いや、変にキングとか行こうとしてさ、やべえこれ。やべえこれ。もう助けてほしい。めっちゃおるんだけど。あーで、ヤナウザップで処理してくるっていうね。おい、いや、怖え。で、まあ、被災400側にケツスパーキー来るわけですよ。ワンチャンブッパもあるんだけど、ブッパしてもカウンター受けるんですよね、これ。一回落ち着きます。はい。いやー、でも間に合わないと。早めに処理したいな。真ん中ロイ来そう。
やばい。あ、イリババステッパ。あ、うん、まあでもこれの本当繰り返しというか、一応真ん中なんかスパーキーとかも警戒しながら、相手も1400。お、それはなんかホグで釣るのか。この人さっきからホグ釣りめっちゃしてくるんですよね、異常なほど。でマジアチャ高回転、さては強いですね。エリババだけ持って、これ回ってないんじゃね。うん、いや決めに来たっすねこれ。うわ強っ強くね、なんかなんか納得いかねえなこれな、ちょもう一回いくわ。まあでもほんとなんか負けるのは多分今みたいな、よくわかんないのとか、うーんとか夜間にチルスそんなもんだと思うんですけどね。さあコウモリ来た。マズリンク欲しいな。いやマズリンクでもいいと思うんだよな。おお、ゴリゴリくんね。ワンチャンフリーズとかもある。これだってこれできついんじゃないの、知らんけど。うん、いやーウッドがいい、ウッドなことを。おでも言うのでさ、相手7プリンもやりてえな。ワンチャン一発強ぐらいの気持ちで。おい。さあ、この U 許容大事ですね。今のをミニピ一発受けたことによって、この U のだけで全てをね、守れます。まあ、プリン、ウッド、コウモリがね、地味。あと、アイゴリミニピですね。これもちょっと前に動画まで上げたんですけど、もう陸デッキしかいないんで、もうアイゴリミニピみたいな、もう陸系豊富みたいなね。そういうのがちょっと強いんですよね。さあ、これコウモリで行かれるの嫌だな。早く、早く欲しい。早く欲しいよね。いいマジアチャだ。いやー、しかもこれエリババがね、いや強すぎる。オッケー。で、あのミニペはどうやって受けよう。樽で。限界のやつで。んで、ここでババも殴れるっていう。で、なんだミニペサイドね、もう工場を飛ばすだけね、多分お得じゃねっていう話なんですよ。あー、ウッド来るんで、いいっすね。今の相手、ちょっとウッド早めだと思うんですけど、まあ、ヒースピ警戒っすね、もう。うん、あ、コウモリされたらヒースピ、エルスピなんか来るよねっていうのも分かってるんで、相手も。早いっすね、ウッド転がってくるのが。うん。まあ、だからこそ、ウッド今みたいに使わして、ここでヒースピとかもありっすけど、まあ、ミニピは突破できない。ミニピは強すぎて、うん、これが。ホグエリババで抑えながらの、まあまあね、ロケかなんかもあんのかな、これ。もしかしたら。いや、怖え。フリーズとか。フリーズはね、ロケですね。暇なんで、足回っちゃうけど。もうわかるっすね。まあ、エリーババだけど、いや、フリーズの可能性あんのかな？ロケだと思います。はい。あら、真ん中もうマジアチャゲーっすね、これ。あえてこれだって、戦えないっすよ、このマジアチャに。ああ、そういう系か。いやだ、ミニペ出したいな。で、ウッド裂いてからのヒースピースね。え、ほら、ヒースピどっか行っちゃった。どっか行っちゃった。いやだ、でも絶対きついはず。いやー、うまいね、受けも。だが、しかし、こういうの全部今日できるのと、後から俺、リボボ出せばいいんだね。アチャゲもいるんだね。さすがに神でしょ。で、これはもう絶対右ミニペ出したい。お、アチャクイとコウモリか。ウッドからのヒースピを邪魔してからのってやつか。いや、カードの回し方がうまいんですよね、この人は。もう思ってるのが来ねえ。さあ、またもう多分エリババ読みロケットとか来るんですよ。あ、やばい、本当に来ちゃった。やばいやばい。いや、そうなんですよ。もう多分そういうことをしないとホグが刺さんないんで、そういうことをしてくるしかないんですよね。うん。で、プリンいるときに攻めても危ないんで攻めないっすね。プリンウッドで結構軽くやばいんでね。うん。でもゴーストかもね。よいしょ。いや、一生相手の陣地ならプリンがいる。このサイクルちょっと嫌っすね。相手も嫌そうっすけど、俺だって負けないと思うんだけどなーっていう。
どうなんだろう。いや、ちょっとこれ、マジェちゃん、延命、あ、延命対決しに行ったらちょっと散りそう。え、結構攻めてくんな。結構くんね。そろそろ俺のターン生かして、射抜きたい。で、ミニペそっちに割いてね。いや、いいんじゃない？いや、これもうちょっと強すればよかったな。で、俺の負け筋、まあ、端前プリントロケとかなんで、それだけ封じ用のアチェック出して。いや、ロケ来そう。ユーの走ってほしかったけど。いやー、これ両サイズ目でいけそうだけどな。いや、これさすがにこれ止まらんっしょ。止めないで。で、俺の負け筋ホグなんで。ホグだけ、ホグだけ、ホグだけ、ホグだけ。やばいやばい、ロケ撃たれた。え、ロケ撃たれた。もしかして負ける？あ、危ない危ない危ない。いやー、さすがにな。いやー、でもやっぱ鉄壁っすね。本当に、アイゴレミニビとかだと、マジアチャとかね、すげー刺されそうだしと思ったんですけど、まあ、ムートとかだったらもっと勝ちやすかったのかなとか思いながら、まあ、強えんで、これ、はい。ということで、皆さんもね、このまあ、神器、アチェクイナイトもエレキですね。もうエレキでもゴリゴリ強いです。はい。で、エリババムートでもいいですし、まあ、その気分でね、使ってみてください。よければチャンネル、高評価の方もね、よろしくお願いします。では、お疲れ様でした。またね。